審査マニア TV。 はい、審査マニア TV をご覧の皆さん、こんにちは、しんです。今日はなんとあのジャッキーさんからタグゲームが届きました。あれ、タグゲームって1回やったんじゃなかったっけ？タグゲーム2回目ということになってしまうんですけれども、まあジャッキーさんの頼みということなので、もう一度させていただきたいと思います。5つの質問についてはすでにも答えてますので、今回はジャッキーさんのことについて少しだけ話そうかなと思っています。はい、なので1つ目の今年一番良かったこと、これはまあ12月今月になるんですけれども、ジャッキーさんに会えた、実際に会えたということが一番良かったことと思います。2つ目の今年一番悪かったことというよりも残念だったなぁと思うのが、ジャッキーさんと、まあ、M さんと遊びに行った時にあるお店に行けなくて、まあ、閉まっていたということなんですけども、行けなくて遊べなかったことだとか、ある雨が降っていて車の中だけでのドライブっぽい感じになったというのが少し残念というか、少しなんていうんですか、残念だったなというところですね。3つ目の今年一番好きだった、ゲーム、アニメ、アプリ、曲ということなんですけれども、そうですね、私としてはカフェロフトで実際にジャッキーさんが軽くなんですけども楽器を演奏していて、それがちょっと面白いなと思っています。なので機会があればまたジャッキーさんの生曲を聴かせていただきたいなと思っています。軽い即興でも構わないので、それはちょっと聞いてみたいですね。今年買って良かったものということですけれども、ジャッキーさんと M さんと私3名でですね、琉球コーラ買ったんですけれども、あれが意外と面白かったので、皆さんもしよかったら機会がありましたら琉球コーラ飲んでみてください。はい、最後の5つ目の新年の抱負ですけれども、私は1回目のタグゲームの中で、まあ、ダイエットするということと、あとは聖地巡りをするということで発表をしていましたので、そのダイエットに絡んでなんですけれども、ジャッキーさんといえば、ファスティングですよね、断食ですよね。なので私も年明けにこのファスティングに挑戦したいと思います。はい、で最後にタグする人なんですけれども、今回タグをお願いしたい人は、まあ、アポもしていませんし、突然なので、まあ、強制ではないんですけれども、できればやっていただきたいなということで、リクエストとして発表させていただきたいと思います。動画がアップされた後に、これから発表する人には連絡を取ってみたいなと思います。なので、もうすでにやってるかもしれないし、もしくはもうやっていただけないかもしれないです。まあ、強制ではないので、できればやっていただきたいなというリクエストという形でお願いしたいと思います。アルベルトチャンネルのアルベルトさんですね。仕事で忙しいと思いますが、できたらお願いします。アクアスタジオさんですね。ハーマさんのカレンダーの件では、まあ何かと交流といいますか関係を持つことができましたので、もしよかったらタグをお願いしたいと思います。ゆういちさんなんですけれども、最近なかなか絡めてないので、まあ元気かなちょっとわからないんですけれども、このタグをお願いします。コーギーさんです。コーギーさんとは一度だけコラボではないんですけど、リクエストをいただきましたので、まあ、そのお返しというわけではないんですけれども、コーギーさんにこのタグをしていただきたいなと思います。お願いします。あとのりひさかぶらぎーさんですね。自称最年長 YouTuber ということで今活動されていて、まあ、すごいなと思っているので、もしよろしければお願いいたします。陽気に行こうぜ大チャンネルさんですね、の大ちゃんさんですね。私陽気に行こうぜ大チャンネルの例えば何かみんなで集まってワイワイしているその雰囲気が好きなんですけれども、それの中でこのタグゲームをしていただけたらなと思います。まあ忙しいと思うんですけれども、よろしくお願いします。はい、で不法入国者 M さん、まあチャンネルは持っていないと思うんですけれども、もし可能でありましたらちょっと見てみたいなという個人的なリクエストということでお願いできないでしょうか。ジャッキーさん、よろしくお願いします。はい、以上で何か慌ただしい感じになってしまったんですけど、申し訳ございません。やはり師走ということで、買い物の合間にやっておりますので、買い物スーパーの駐車場ですねでやっておりますので、少し慌ただしくなってて申し訳ないんですけれども、以上とさせていただきます。それではバイバーイ。